ます沼津中央公園から公開生放送、ちょうどお昼の12時を知らせる鐘が沼津の街に響き渡っていますさあ、佐賀のアラウンドイースト、この時間はですねトームイズの魅力をお伝えしていきますが、今週は神奈川ウォークでゴールした人たちを音楽で出迎えようということで、県東部を中心に活動していますフォルクローレバンドミルカミルカの皆さんに来ていただきました。皆さんこんにちは。ポンチョをね、お揃いの白いポンチョを着ているメンバー皆さんなんですが、1人ずつ自己紹介とあとは楽器の紹介もしていただこうと思います。まずは1人目の方、ミルカミルカ長老でケーラーを担当しております吉高と申します。よよろしくお願いします。ろしくお願いします。ボケ防止でやってます。そんなお若いのに何歳ですか55です。まだボケ防止早いじゃないですか。ケーラというのはこの縦笛ですか？竹の尺八小僧同じ竹の竹笛ですね。はい、ちょっと足高さん鳴らしてみてください。おー、ありがとうございます。続いて2人目の方です。サンポーニャ担当してます。ノンです。ノンさんです。ノンさん、サンポーニャっていうのは、これは細い筒がいっぱい横に連なってるような感じ。そうですね。足とか竹とか長さがいろいろ長いのが低いのが短いのが高い。そういう高さですね。どんな音がするんでしょう。風みたいなね、こうちょっといい感じの音がします。ありがとうございます。さあ続いては、なんだこれ太鼓かな。こんにちは。今日はボンボを担当しますちちゃです。ボンボっていうんですか？はい、ボンボです。革、普通太鼓っていうと上に革が張ってあると思うんですけど、これは革プラス毛まで、動物の毛まで張ってあるような状態。そうです。牛の、毛がついた皮をそのまま毛がついてるとどんな音になるんだろう。響くっていうよりも私の腹太鼓を叩いてるようなうちにこう行くような感じで、ありがとうございます。どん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 、あったかみのある音がしました。さあ続いて4人目の方です。はい、こんにちは。ミルカミルカのギター担当、ボーカル担当のストラトです。よろしくお願いします。お願いします。ではギターお願いします。皆様よくご存知のギターですから音はね聞かなくても分かると思うんですけど、はい、クラシック、フォーク、演歌いろんなのに使われます。よろしくお願いします。お願いします。そして最後の方です。はい、チャランコを担当しております。ヒョロスコさん、チャランコって何？大体ウクレレぐらいの大きさですけどね、2本ずつの弦で5コースで合計10個ある、弦が10個あるようになってます。本当だ、ウクレレみたいですけど後ろがね丸く膨らんでるんですよね。ウクレレの音は近いんですか？ちょっとじゃあ当ててみます。気持ちいい音ですね。私気持ちのいい音です。ねえ、もうチャランコなんじゃん。なんだっけ、お名前。ヒョロスコさん、すいません。もう本当にね、皆さんニックネームでねバンドされてるそうなんですが、フォルクローレというこの音楽、ノンさん一体どういう音楽なんですか？もともとアンデス地方の山の方ですね。南米の方のボリビアとかペルー、アルゼンチン、そっちの方の山の方のここから発生した音楽ですね。さっきもコンドルは飛んでいくのね。はい、有名ですよね。一番有名な曲ですね。サイモンとガーファンクルって言ってたんですけど、もともとは南米の方のフォルクローレ。ミルカミルカというこのバンド名っていうのはどういう意味なんですか？はい、現地のキチュア語っていう言葉がキチュア族っていう
民族がいるんですけど、そのケチュア語でいろいろなとか混じり合ったとか、そういうね意味なんですけど、うちのバンドはね結構みんなドイツから並んでぐちゃぐちゃなので、ちょうどぴったりかなということで、そんな感じで。個性的な皆さんで、きっかけ、バンドの結成きっかけは何だったんでしょう。三島の方に昔カブトムシっていう飲み屋があったんですけど、そこに常連だったチャランドとギターだった2人が、常連だったんですけど、その方がたまたま飲みに来て、たまたま笛を吹いたら、そのやってる仲間がいるよ、バンド募集してるよっていうことで、バンドに紹介してもらって、最初その3年間やって、それが3年半ぐらいですよね。そこからだんだんバンドの仲間が集まってきて、7人会とか、今日はその5人全部で7人いらっしゃるんですね。普段はどんなところで活動されてるんですか。大体毎週1回長泉のコミュニティ長泉で練習してて、あと年間に十数回ぐらいですかね、いろんなイベントだとか、地元の夏祭りだとか、そういう敬老会みたいなことがあったり言わせてもらって、演奏衣装もバッチリ決まっていて、真っ白なポンチョに何ですかね、鳥の絵ですかね。ナスカの地上絵みたいなコンドルですね。コンドルですね。コンドルか。うわー、では早速皆さんに曲を披露していただきたいと思います。タイトルをお願いします。日本でも結構有名なコンドルが飛んでいくに並んで有名な曲で「花祭り」っていう曲になります。それではお願いします。みんな